ですね、25、6年前にちょっとこう、機会があって、私、仲間と一緒に、ヨーロッパにこう買い付けに行ったんですね。ベルギー、オランダ、イギリスとか、その辺に買い付けに行きまして、すごくいいものがたくさんあって、やっぱりカーテン、壁紙の文化が、どこの文化かといえば、やっぱりヨーロッパの文化なので、日本には日本の特有のこう文化が、和の文化がありますけどね、なかなかその辺が洋の文化になるとやはり向こうの品物が、先と言ってまして、やっぱり日本ある意味こう遅れてましてね、特にその壁紙とかカーテンとかいう部分では、インテリアの部分ではもうガラパゴスっていうか、日本独自のもので外になかなか出ていかない、逆にそのタイとか台湾とか韓国とか、割合日本市場よりも小さいところのメーカーが逆にヨーロッパ、アメリカに一生懸命売っていたりするんですが、日本の場合なかなかそういう業者が出てこないんですね、日本市場だけっていう。今回は輸入壁紙を中心にこう貼り方をちょっと身につけていただいて、ぜひお部屋にこうそういった、壁紙を貼るような、かなりこう施工がやりやすい商材なので、ぜひ部屋に持ち帰ってこう実際貼ってほしいなと思っています。